ありがとうございます。ありがとう。お祝いの言葉だけで十分だとは思っていたけれど、こういう場で祝ってもらえるというのは嬉しいものね。本当ですか？よかった。やっぱりカフェにして大正解。アコ、結構前からユキナのお祝いどうしようって悩んでたもんね。そうですね、いつものファミレスにするか、思い切って遊園地に誘ってみるかと頻繁に相談の連絡が来ていましたし。うわぁ、サヨさん、バラさないでくださいよ。っていうか、そういうサヨさんたちだっていろんなお店調べては悩みまくってたじゃないですか。あら、そんなに悩んでくれていたの？それは、その確かに思い返すと、みんな結構悩んでたよね。悩みすぎた結果、一時はカラオケに決まりかけていましたしね。そうそう、いや、ちゃんと冷静になれてよかったよ。まあ正直、今も結構行きたいんだけどね、カラオケ。あこも、カラオケって超楽しいよね。料理が美味しいお店も結構あるし、みんなではしゃいだり歌ったりおしゃべりしたり、話してたら余計に行きたくなってきちゃった。でもユキナさんはカラオケにはあまり行かないですよね。そうね、それほど好んで行くわけではないわ。ですよね。ただ今はみんながそこまで悩んで考えてくれたのだから、たまにはいいかもしれないと思っているわ。え、本当ですか？驚きました。それじゃあご飯食べ終わったらみんなでカラオケ行きましょう。あこ、ユキナさんにリクエストしたい曲がいっぱいあるんです。私もそんなに期待するようなものではないと思うけれど、でもそう言ってもらえることはありがたいことね。その代わり、次の練習はいつも以上に頑張ってもらうわよ。もちろんです。わー、やったー、ユキナさんとカラオケだー。ユキナとカラオケ、ユキナとカラオケ。もうそんなにはしゃがなくても。